演奏の前に吹奏楽部の吹奏楽部さんの顧問である田中先生からのお話があります。お聞きください。はい、おはようございます。吹奏楽部です。今日の衣装はちょっとなかなかレアものですね。3年生でもこれ金の最初の最後になるんです。今までハワイでよう着とったんですけども、おととしハワイ行った時に去年の3年の人気が多すぎてハッピーが叶えるようになってそれやめたんですよ。ということで、これ3年間で最初で最後のハッピーが今加わりつなんです。ゴロさん、なんでハッピーのユニフォームかと言いますとですね、いつものオレンジは明日着なあかんのですよ。はい、明日が京都府マーチングコンテストでね、今年も全国大会行かせてもらおうと思ったら、まず明日おかしの学校に話があるんです。ということでね、明日が決戦の第1戦目です。そのためね、今日オレンジ着とったら、明日汗つかがありますので、今日はね、レアものの発揮でいただきたいと思います。はい、で、演目の方はですね、この春からずっとやっておりまして、ドリルの定番でございます。最初にディズニーのファンタズミックをやりまして、それからグレーピラー茶色のコンビニに移りまして、一番最後は、言わんでもわからん目が出てきました。はい、ということで盛り上がっていただけたらと思います。はい、それでは、ドラムメニュー、ここでありますが、3年生の岡本が、務めさせていただきます。はい、それではどうぞ。「
京都